ゴールデンウィークの連休を利用して五頭連峰登山を楽しむ親子。標高912メートルの五頭山は低山との認識があったのでしょう。そこに油断が生まれたのかもしれません。遭難後のビバーク、翌日早朝下山するとの連絡を最後に消息が途絶えたのです。一体親子に何が起きたのでしょうか。今回は新潟府市遭難事故について紹介していきます。2018年5月5日1日目、新潟市に住む37歳の男性は6歳小学1年生の息子を連れて五頭連峰へ向かいます。登山口までのコンビニで飲み物やカップ麺、おにぎりなどを購入。12時頃、松平登山口で登山届を出した2人は松平山の山頂を目指して歩き始めます。2人が進む予定の松平コースは残雪期はルートを見失う危険性が高く、阿賀野市観光協会ホームページでも上級者コースと紹介されています。14時頃、わさび山を越え松平山へと歩みを進める。8合目付近で松平山から下山してきた男性登山者と出会います。その時、男性登山者は親子が明らかに登山向きではない軽装、特に子供が普通の運動靴を履いていたことに驚いたといいます。5月初旬の五頭山はまだ雪が残っています。残雪は気温が上がる日中に一度溶けますが、溶けた雪は深夜から明け方にかけて再び固まるため、普通の運動靴で登るのはかなり危険です。さらにあと数時間で辺りが暗くなってしまうという状況で、松平山方面へ登ってことにも男性登山者は疑問を持ちました。松平コースは乙女の滝からわさび山までが80分、わさび山から松平までが70分かかるため、上りだけでも合計2時間30分かかるコースです。そして下りは松平山からわさび山までが50分、わさび山から乙女の滝までが50分かかり、合計1時間40分、往復では4時間10分かかるコース。小さい子供を連れていることを考えると、さらに長い時間がかかると考えられます。心配した男性登山者は話を聞こうとしますが、彼らはそそくさと歩き始めていってしまいます。その後2人は松平山の山頂に到着。その後来た道を引き返すのではなく、そのまま五頭山を目指して歩き始めます。五頭山方面に歩き出した2人ですが、その道はこれまで以上に険しく残雪もあり、なかなか前に進めません。16時30分頃、辺りが暗くなり始めたため、男性はその場でビバークを決断。家族に電話して今の状況を話し、子供と2人でビバークすることを伝えます。男性の家族は救助を要請しようとしますが、明日の朝に電話するということで救助要請はしませんでした。テントなどの登山道具も持ってきていなかった2人は、寒さから身を守るものは何一つない状態で夜を過ごします。5月6日日曜日、2日目、なんとか朝を迎えることができた2人。下山を開始すると家族に連絡。無事に下山できたらまた連絡することを伝えます。歩き出して少しすると、分岐している道が2人の前に現れます。左側は道が木に隠れており、また昨夜ビバークした時に街明かりが見えた方角が右側だったことを思い出した男性は右側の道を選んで進みます。18時過ぎ、夜になっても親子からの連絡はありませんでした。近くの交番に相談、上部組織である新潟県警に救助要請。翌朝から捜索が開始されることになりました。5月7日、3日目、新潟県警は50人の捜索隊を結成し、早朝から捜索を開始。親子が出した登山届をもとに捜索場所を決めますが、この日に捜索活動が行われたのは赤安山周辺。親子は松平山の登山口で登山届を提出する前に、赤安山にも登山届を提出しており、捜索隊はその登山届をもとに捜索を始めます。なぜ赤安山にも登山届が出されていたのかについてですが、最初2人は赤安山の登山を考えており、赤安山を少し登り始めたところで危険と書かれた注意看板を目にし、子連れでの登山は厳しいと感じたため、急遽松平山への登山に変更したのではないかと考えられています。その結果、2人の遭難場所とはかけ離れた場所を捜索してしまい、この日は2人を発見できませんでした。5月8日、4日目、捜索隊は松平山にも登山届が提出されていることを知ります。通常、登山届には行動予定などが書かれているため、それをもとに捜索範囲を決めますが、
男性が提出した登山届は氏名の欄しか記入されていません。そのため松平山を中心に広範囲で捜索活動が行われましたが、この日も2人を発見することはできませんでした。翌日、翌々日も捜索活動でも結局2人を見つけることはできませんでした。5月29日、登山から25日目、新潟県警のヘリコプターが上空からの捜索を試みたところ、松平山から南西に約 1.7 キロ離れた小倉沢の斜面で2人の遺体を発見。親子はうつ伏せで、男性の背中に子供が覆いかぶさるような状態で見つかりました。2人に目立った外傷はなく、低体温症で亡くなったとみられています。発見場所は登山道から大幅に外れており、とても人が立ち入れるような場所ではありませんでした。彼らが5月6日に選んだ分岐点が沢へと続く誤った道だったのです。沢を下るな尾根に上がれというのが登山の鉄則です。山で道に迷った際に沢を下ると、地図にも載っていないような崖や滝が現れるケースが多く、そこを何とか降りたとしても再び別の崖や滝が現れる可能性があります。そうなった場合はそれ以上先に進むことも、また元の場所に引き返すことも難しい状況に陥ります。さらに沢を下ることで電波が入らなくなるケースも多く、5月6日以降連絡が取れなくなったのはこれが原因だったのではという指摘もあります。ご視聴いただきありがとうございました。このチャンネルでは今後も山岳事故を紹介していきますので、もし少しでも気に入っていただければチャンネル登録お願いします。